掃除機能付きエアコンやめた方がいいです。自動で掃除してくれるって思うでしょ。実はフィルターしか掃除してません。中の熱交換器や送風ファンにはカビやホコリがびっしり。しかも構造が複雑で掃除料金が高いんです。結局のところプロのエアコン洗浄が必要なんだったらノーマルエアコンで十分です。高いお金を出して掃除できないエアコン買うのもったいないですよね。自動で掃除って信じすぎ注意です。